はい、どうも、グリドットでございます。じゃあ本日もね、ピュアの転売日誌始めていきたいと思います。ローマが勝てなくて転売がうまく効きませんでした。いやー、マジでローマ勝ってくれよ、マジで。今週ローマに期待かけていろいろ転売しようと思ったんですけどね。っていう感じで、早速ね、このサムネに行く前に、結果報告行きましょう。はい、ということで、今週の結果報告ですね。今週はですね、前週言ってた、このヘッドライナーにまつわる転売をしようと思ってました。そう、でね、ムヒタリアンがね、ローマ戦、前半は 1-0 で勝っていながらも、最終的に 2-2 で引き分けるというね、もうやめてくれよっていうね、俺めっちゃ期待して、買いそうになってたもん、途中まで。1-0勝ってたから前半。ま、だから、なので、転売がね、5休憩状態やったんですけども、ただね、今週、フランクフルトかな?フランクフルトのヘッドライナーが今2連勝してるらしくて、で、3連勝目は来るんじゃないかっていうところもあるので、今週はね、ちょっと若干それね、狙っていこうかなと思ったりはしています。皆さんもね、そこら辺の試合、フランクフルトの試合見て、ヘッドライナーの転売も狙っていきましょうっていうことで、サムネのやつ、いきますか。サムネのやつ、いきましょう。はい、ということで、これを話していきたいと思います。TOTY の転売考察ということで、第2弾ですね、今回は。いや、本当にね、TOTY 今年は伸びに伸びて、マジで来んかもしれんと思ってたわ、ほんまに。でもなんか、来週の22日かな?来るんじゃないかみたいなリークも出てたりとかしていてですね。もうね、ここら辺はもう来るってことは確定してるのかなとは思います。一応2月後半にはもう絶対出るっていうことは公式からは出てるらしいので、おそらくね、ここら辺、こういうのは出るとは思います。ということで、いいの2つ血出てきましたよ、本当に。一応前回、TOTY の情報だったりとか、まあ、TOTY の、まあ、転売、まあ、2つぐらいかな。それもね、紹介してるので、まあ、前回のやつも見てください。一応概要欄に前回のザッと載せておきます。ということで、まあ、その2つね、いけるんじゃないかと思えるやつ、2つ、考察しながら、転売予測していきたいと思います。はい、ということで、まず1つ目はですね、TOT 前に下がりきった TOTY ノミネートに選ばれた選手の転売っていう感じですね。まあね、TOTY に選ばれる前って、割とね、こういった選手、まあ、TOTY ノミネートに選ばれてますよ、みたいな感じの選手はね、どんどん下がっていく傾向があるらしくてですね、まあちょっと後で考察していこうかなとは思うんですけど、まあここら辺を狙った転売っていう感じでございます。んで、二つ目はですね、まあ、定例と SBC アップグレードを狙った転売という感じでございます。はい。で、こちらに関しましては、神プロアルティメット転売ヤーって言われた。って言われている、AI さんっていう方がいらっしゃるんですけども、この動画を監修していただいてるね。今の聞いたらめちゃめちゃうさんくさそうやけど。とあるツイートをね、この間しまして、これですね。はい。なんかね、毎年 TOTY のタイミング合わせて、その SBC の、アップグレードっていうの言われてるやつが出てくるらしくて、例えば、前の年で言うと、83アップグレードっていうのがあったらしくて、82までのやつを使って生贄捧げたら、83以上のやつがもらえますよ、みたいな感じのやつがね、あったらしいんですね。で、それを使って TOTY 不幸みたいな感じのやつがね、流行ったりとかしてるらしくてですね。で、まあ、これのおかげで82らへんの選手がね、高騰するっていうところを狙った転売っていう感じになっちゃいます。なっちゃいます。なります。まあね、ということで、まあ、この二つに関して、まあ、どういう感じの選手がいいのかとか、本当に上がるのかっていうところを考察していきましょう。で、まず、このカード。まあ、多分見たことはないとは思うんですけども、このカードはですね、去年、TOTY が選ばれる前に出てきた、TOTY ノミネートっていうカードとなります。まあ、金のカード。通常の金のカードにプラス1されたカードっていう感じになりますね。まあ、今年ちょっと出るかわかんないんですけども、今年出なかったら、まあ、金カードの転売でいいかな、とは正直思ったりはしています。ということで、まあ、こっちのね、最終的には TOTY に去年選ばれたパンダイクを見ていきましょう。はい。で、パンダイクなんですけども、一応ですね、TOTY が去年選ばれたのが1月7日に発表されたんですよ、確か。うん。ここですね、ここ。1月7日に発表されました。はい。で、
こっからグワーンって上がってるんですよね。そう、 TOTY 選ばれる前までどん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 下がっていったのに、選ばれてから上がっていってるんですよ。だから下がるんじゃなくて上がっていくので、だからね、最終的にはやっぱり下がりきったところ、 TOTY が発表する前日が多分一番最安値になるんで、そこで買って、まあ1週間ぐらいが次のウィーケンぐらい前に売ると一番いいと思います。しかもね、これね、今ファンダイク最安値6が61万なんですけど、一番高い時がね、次の週1週間後83万ってこういう感じで20万ぐらいの幅取れるんですよね。だから割とね、こういった転売はありかなと思っています。で、メッシも同じような動きをしていまして、6日までブワーって下がって、ここですね、ここら辺まで下がって、で7日かな、7日から1週間、6日が113万から上がっていって、まあ、127万ぐらい、128か78ぐらいまで伸びたっていう感じにはなっています。はい。でちなみに TOTY ノミネートに選ばれたけど、まあ、最終的に TOTY は選ばれなかった選手っていうのもちょっと見ていきましょう。これもね、同じような動きをしています。まあどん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 下がっていって、選ばれる前まで、 TOTY に選ばれるまで下がっていって、6日ですね、ここ、6日まで下がっていって、7日に選ばれた、選ばれなかったでも上がっていくっていう。でこれはですね、一応金カード、通常の金カードも同様の動きをしていて、ここですね、1月の6日まで下がって、そこからバーって上がっていく流れになってるんですよね。一応65万から、そう、1週間後には10万幅で上がってるっていうレベルにはなっているので、まあ、金カードもね、同じような動きはすると思います。はい。ということで、まず一つ目のですね、TOTY 前に下がりきった TOTY ノミネートに選ばれた選手の転売に関しましては、TOTY に選ばれる前に、まあ、前日ですかね、に買う。で、売るときは一週間後、次のウィーケン前に売る。売る。で、かつ、今回 TOTY ノミネートっていうカードが、まあ、出てなかったら金カードで十分いいかなとは思います。はい。投票してるじゃないですか、ノミネートを選ばれた選手、その中から金カードを買っておくっていうのがいいかなと個人的には思ったりはしています。まあ、また後でおすすめ選手っていうのは紹介していきますっていう感じで、2つ目考察していきます。2つ目なんですけども、まあ、低レート SBC アップグレードを狙った転売となっております。はい。ということで、まあ、82ら辺のね、前の年は82ら辺の選手のカードってどういう動きしてたのかってちょっと見ていきましょう。はい。これに関しましてはね、これもね、なかなか同じような動きをしていて、6日かな、SBC が7日から出てくるんですけど、ここかな、7日、1月7日が、928円っていう感じのとこから、1週間ぐらいあったので、まあ、最高値が1258。なんで、だいたいね、300円ぐらい。差分は取れてるっていう感じはございます。まあ、30% アップぐらいが見込めるのかな。まあ、ST っていう、まあ、ゴールキーパーとかでも同様な動きをしているっぽくて、なんかこうすごい上がってる、なんか意味不明に上がってるんですけど、まあまあ、1月6日かな。1月6日。7日が880円、90、まあ、14日、多分ここが一番高いが1213、まあここら辺もね、1210、まあ大体 30% アップぐらいを狙っていけるので、 SBC 出た 30% アップぐらいの時に、まあ売ればいいのかなって個人的には思っています。はい。ほんでね、 TOTY って確か2日ごとぐらいに、フォワード排出します、ディフェンダー排出します。で最初は全開放っていうところに全開放されるんですね。で、だから、全開放された時が多分一番上がってるんですよ。この SBC に関しては。SBC でこの低レートに関しては。みんな引くからね。多分それのタイミングで売ればいいかなっていうのは思っています。はい。ということで、まとめると、低レート SBC アップルグレートを狙った転売に関しましては、まず、一つ目は、TOTY が始まる前ですね。始まる前に、まあ、入札でも何でもいいので、まあ、最安値で買っておく。
うん、80人かな、80人だと思います。今年も80人でいいと思います。80人を最低レットで買っておく。で、2つ目は全解放ですね。うん、TOTY の選手が全解放される。多分なんかもう多分今載せてるんですけど、この日に多分上がる、クソ上がると思うんで、クソ上がると思うんで、そこで売る。まあ、大体 30% 分ぐらいかな。感じがいいかなと思います。はい。っていうことで、次はおすすめ選手見ていきましょう。っていうことで、おすすめ選手紹介ですね。まあ、TOTY に選ばれてる、ノミネートに選ばれてる選手をね、選んで、ピックアップして選んでいこうかなと思いますと、まず、ネイマールですね。ネイマールがね、思った以上に今下がっていてて、もしかしたら、ワンチャンね、65、6万に、TOTY 前までには、多分もっと下がって50、65、6万、4万とか3万とかなるのかなって、個人的に思ったりはしてるんですね。うん。なので、ネイマールはね、割と、もしかしたら、こっから10万ぐらい、15万ぐらい、幅取れる可能性もあるので、割とありなのかなと思ったりはしています。はい。で、2人目。ファンダイクですね。まあ、ここら辺も安定ですね。多分 TOTY にも選ばれるでしょう、おそらく。わかんないですけど。うん。まあ、ファンダイクも、まあ、さっきの考察で言った通り、多分こいつも上がるんでっていう感じで、ファンダイク紹介していきたいと思います。で、ラスト。うん。デブルイネですね。はい。で、デブルイネはね、TOTY に選ばれるかどうかわかんないんですけども、まあ、デブルイネに関しても安いし、正直この91以上のやつっていうのが今ね、一つしかないんですよね。うん。で、もし選ばれなかった場合、これはね、多分ね、上がると思います。はい。よくウィーケンでも使われるので、多分 DOTY にめっちゃ下がって、多分使われるっていう形になるのかなとは思います。はい。ということで、次は低レート SBC のね、アップグレード用のことを紹介していきたいと思います。低レート用ですね。はい。安定のタディッチですね。マジでこいつ SBC に選ばれやすすぎ。まあ安いんでね。安いんで選ばれがちなんですけど、まあタディッチは安定でしょ。うん、安定だと思います。で、二人目。まあエジルですね。まあ82っていうところで、あとね、プレミアリーグのアーセナル、まあビッグクラブ、かつ、まあ国籍もいいので、こいつをね、入札して買っておくのも手なのかなと思っています。で、三人目。はい。ブッフォンですね。ブッフォン。まあ、イタリア。かつ、まあ、ユベントスだからね。まあ、両国籍なので、まあまあ、もし今回、83のアップグレードが出なかったとしても、今後、マーキーマッチアップだったりとかで上がる可能性はあるので、なので全然ね、買っといても、全然リスクとして抑えられるのかな、っていうのは個人的にね、思ったりはしています。はい。っていう感じで、今回の動画どうだったでしょうか。まあ、新たに2つちょっと紹介しましたけども、まあ、前回の動画もね、いろいろと紹介はしているので、もしよかったら概要欄に今載っけているので、もしそちらも良ければ見てください。この動画がね、良ければ高評価とチャンネル登録、ぜひぜひよろしくお願いします。じゃあ、また次の動画でお疲れ様です。